カリフォルニア湾に直面し、バッハカリフォルニアスール州の北海岸にある魔法の町プエブロマヒコ。サンタロサリアは黒砂のビーチ、大自然、フランス風スタイルでユニークな目的地です。ベニート・フアレス広場では夏シーズンになると何百ものブーゲンビリアが咲き誇り、フランス風キオスクにあるガーゴイルの像が市役所とサンタバルバラ教会の建物を見守っています。サンタロサリアで最も注目されるスポットの一つはサンタバルバラ教会です。1897年に建てられ、トタン屋根、ボルトで組み立てられた鉄板の壁、色とりどりのステンドグラスが目を引きます。噂によるとこの建物はフランスから直接持ち込まれたもので、その独特のスタイルは有名なグスターブ・エイッフェルによってデザインされたものだと言われています。1901年の創業以来、エル・ボレオ・ベーカリーは人々の味覚を魅了してきました。その木造のファザードもこの街に広く普及しているフランススタイルの一例です。今でも創業当時の薪オーブンと棚を使用しているほど伝統的な場所となっています。このユニークな目的地、魔法の街プエブロマヒコ、サンタロサリアの美しさと文化の多様性に浸ってみてください。バッハカリフォルニアスール州でしか味わえない体験となっています。